行機がもっと安全になった理由、あの事故から学んだ教訓、私たちが今安心して飛行機に乗れるのは過去の悲しい事故から学んだたくさんの教訓があるから。ある事故ではたった一つの確認ミスが大惨事を招き、それ以降チェックリストの重要性が徹底されました。犠牲の上に築かれた今の安全、当たり前じゃないんだなって感じます。この話を聞いてって思った人はいいねで教えてね。チャンネル登録も忘れずに。